このアイテムがやばかったですね。シュプリームが最近出してたスクリューボールのニューエラキャップですね。ニューヨーククイーンズのヒップホップグループスクリューボールがニューエラになってしまったという形でございます。これはめちゃくちゃ欲しくてめちゃくちゃかっこいいなというふうに思いました。こんなアイテム出てるんだって知らなかったんですけど、なんか出してたんですね。知らなかったです。スクリューボールといえば、このレコードが全然見つからなくて、I ain't saying nothing のこの12インチレコード全然見つからないですね。2年ぐらい探してるんですけれども、ありそうでないっていう感じでございます。はい。で、今回の動画なんですけれども、買いだと思うシャツ4000、この秋の必需品という形でお送りしていきます。本題に入る前に、いつもこのチャンネルの動画をご覧いただいている方、本当にありがとうございます。いつもコメントだったり、DM だったり、嬉しいです。ぜひこれからもよろしくお願いします。では、早速いきます。10月から急に寒くなってきましたね。いや本当に9月後半ぐらいからだんだん寒くなってくる気配はあったんですけれども、今月に入って結構寒くなってきた気がします。昼間とかは T シャツ1枚で十分なんですけれども、夕方から夜にかけて気温が20度前後になってくることも増えてきたんで、若干肌寒いですよね。そんな時に欲しいアイテム、やっぱりシャツかなということで、こんな時はやっぱシャツが欲しいなと思ってですね、今回動画にしてきました。やっぱシャツは1枚持ってるとすごい便利ですし、脱いだ時も肩とかにかけられるんで、やっぱ使えますよね。自分もシャツはやっぱ秋口とか結構使うんですけれども、やっぱ買ってよかったなっていう思うアイテムですし、やっぱ2、3枚ぐらいちょっと色違いでストックが欲しいかなっていう感じでございます。で、今回はですね、安くて使えそうなシャツブランドを5つご紹介します。個人的に気になったブランドをピックアップさせていただきました。注意事項としては、自分が着たことないブランドなんで、妄想上で紹介してるっていうことだけちょっとご了承ください。ちょっと現物見たものもあるんですけど、いろいろちょっとチェックしきれてない部分もあるんで、すごいアメカジとかに詳しい方の、ちょっとちゃちゃ入れはなしでお願いします。はい。では早速いきます。安くて使えそうなシャツブランド、その1なんですけれども、このブランドですね。カムコですね。いや、カムコは、これはかっこいいなと思ってですね。ちょっと激プッシュブランドの一つなんですけれども、カムコのブランドについて簡単にご紹介なんですけれども、アメリカのアーカンソン州で設立されたファクトリーブランド。1950年代には、シアーズ、JC ペニーなどの大手デパートのワークウェア生産を中心に手掛け、米軍のミルスペックによるミリタリーウェアの生産導入を開始、ラルフローレンの製品を手掛けてきた高品質なブランドということみたいですね。はいはいはい。シアーズ、JC ペニーにワークウェアを提供してたと。なるほどなるほど。でしかもラルフローレンの生産も手掛けてるってことなんで、品質はまず間違いないんじゃないかなというふうに感じます。で、カムコなんですけれども、こんなデザインのシャツが自分は気になってましたね。カムコこれ自体も値段もジャスト1万円ぐらいだったんで、結構これ買いなんじゃないかなというふうに思いました。売り切れてるお店も結構多かったんですけど、まだ在庫残ってるお店も見つかりますね。自分はこれ古着で見つけて、このブランドすごい生地がいいなと思って、で、このチェックの柄もすごいかっこいいですし、このブランド何なんだろう、聞いたことないなと思って調べたら、いろいろ出てきたんですけれども、カムコかっこいいなっていうふうに思いますね。いいっすよね、1万ぐらいで。こういうかっこいいシャツ1枚持ってきたら、いいブランドなんじゃないかなと思います。で、続いてです。安くて使えそうなシャツブランド、その2なんですけれども、こちらでございます。ファイブブラザーですね。ファイブブラザーも結構有名なアメカジの方に人気なブランドかと思うんですけれども、簡単にファイブブラザーの紹介だけしておきます。1890年、ロシア系移民モーリス・ファインによりニューヨークで創立のブランド、着心地の良さや耐久性の高い製品は当時の労働者に爆発的な人気となる。ヴィンテージの雰囲気を漂わせる本格的なワークウェアながらも、現代にマッチするシルエットを追求し続け、機能性を生かした細かいディティールから今日も多くのファンを魅了し続けていると書かれてますね。はいはいはい。なるほど。ニューヨークのブランドなんですね。ファイブブラザーって知らなかったですね。なるほど。そのディティールとかそういった細かい部分にすごいこだわってる、しっかりしたものづくりをしているブランドっていうのが伝わってきます。で、ファイブブラザーもちょっと調べていくと、こんな柄が結構自分は気になりましたね。価格は若干カムコより高くて1万3000円ぐらい。1万2、3000円。1万2、3、45とかその辺。アンダー1号ぐらいのブランドと見ておけばいいんじゃないかなと思うんですが、いいっすよね。やっぱ上品な感じがします、ファイブブラザー。なんか着てたらモデそうな感じ。武骨な感じでかっこいいですね。結構、B-Boyのスタイルにハマるかって言われると、ちょっと柄的にカムコの方がハマりそうな気がするんですけど、こっちもこっちですごいなんかいいっすよね。かっこいい。いい色してます。
しみですね。で、次のブランドですね。安くて使えそうなシャツブランド、その3なんですけれども、こちらです。ビッグマックですね。ビッグマックもこれかなり有名なブランドですよね。結構古着屋さんとかでビッグマックのシャツとかよく見かけます。で、ビッグマックも簡単なご紹介しておくと、1920年代頃にアメリカの大手デパート JC ベニーストアブランドとして創立したブランド。優れた機能性を有する品質のいいアイテムを生産し、労働者をはじめ多くの人々からプロップスを得た。2019年秋より待望の復活を果たし、ビームスやフリークストアで取り扱いされているらしいということでございます。なるほど。これもまた JC ペニーのブランドだったんですね。で、優れた機能性を持っているということで、まあ人気だったブランドのようです。で、今これ、ビームスさんとかフリックスストアさんとか、まあ大手のセレクトショップさんとかで、まあいろいろ多分国内向けにアレンジされて物が売ってると思うんですけれども、ビッグマック再燃してるようですね。はい。で、ビッグマック、個人的に気になったのはこの柄ですね。ビッグマックもすごいかっこいいんですよね、物が。はい。かっこいいんですけど、新品の玉数があんまない気がしました。なんか調べてみてたら。で、値段もやっぱ1万5000円ぐらいだったんで、ちょっと少し、安いかって言われたらめっちゃ安いわけではないんですけれども、まあサイズだったり自分の好みと、合う色が見つかればですね、すごいいいアイテム、いいシャツなんじゃないかなというふうに思っております。で、新品で買うのがちょっとあれであれば、まあ程度のいい中古を古着屋とかで見つけて、1万円以下でいいの探してみるっていうのもありかもしれないですね。あんまりちょっと古着感出ちゃうと、あれなんですけど、ちょっとフレッシュな、まあ古着っていうのも言い方あれですけど、まあ綺麗な古着見つけてくればまだまだ全然即戦力として使えるアイテムなのかもしれないですね。はい。で、ビッグマックって聞くともう個人的にこの服のブランドじゃなくてこのマクドナルドのビッグマックを思い出しちゃうんですけど、あのビッグマックめっちゃうまいっすよね。全然関係ないですけど、あのマクドナルドで僕一番好きなメニュービッグマックス、めちゃくちゃうまいっす。なんか知らないですけど、はい。で、続いてです。使えそうなシャツブランドその4なんですけど、こっから先はもう日本のブランドでいきます。はい。日本のブランドのご紹介でございます。使えそうなシャツブランドその4はヒューストンですね。ヒューストンは結構チェックしてる人そんないないの、いない気がするんですよね。有名なブランドではあると思うんですけれども、あんまり着てる人を見かけなくて、個人的には結構有料ブランドなんじゃないかなというふうに思っております。ヒューストンの簡単なご紹介なんですけれども、日本で初めてオリジナルのフライトジャケットを生み出し、その後も数々の国内製ミリタリー商品を製造する、まあミリタリーブランドということですね。戦後の日本と共に歩み、昭和47年ヒューストンブランドが誕生。踊る大捜査線の小田裕二が演じた青島の劇中衣装の M51 パーカーもヒューストンであるというふうに書かれています。はい。まあ、日本のブランドで、日本のミリタリーブランドということですね。いろいろ踊る大捜査線というワードが出てきたと思うんですけども、まあ、有名な映画とかでも着用されてるっていう感じでございます。はい。で、まあ、今ちょっと軽くご紹介した、踊る大捜査線の話なんですけど、この青島が着てる、この左のこの、あれですね、青島さん着てるジャケットがヒューストン製とのことでございます。踊る大捜査線は多分みんな知ってる映画だと思うんですけれども、まあ、青島さんが着てたってことで多分人気出たんでしょうね、結構。はい。で、肝心のヒューストンのシャツなんですけど、こちらですね、自分が気になった柄は。結構いい色してるんですよね、ヒューストン。さっきの、なんだろう、ファイブブラザーとか、カムコとか、あれとは違って、なんか結構原色っていうか、まあ、派手めな色とか使ってて、結構個人的にはこういう色使い好きなんで、こういうカラフルな色合いのシャツいいなっていうふうに思いました。で、注目すべきはやっぱり値段で、値段が新品で7000円ぐらいなんですよね。安いっていう。やっぱアンダー1万円で買えるアイテムって個人的にすごい嬉しいんで、助かります。ヒューストンのシャツは、これ、ちょっと1着欲しいなって個人的に思います。かなり使えるアイテムなんじゃないかなというふうに感じております。で、続いて今日紹介する最後のブランドですね。こちらも国内、日本のブランドですけれども、こちら、アルカーザですね。アルカーザも、意外とこれ伏兵なんじゃないかなっていうふうに思いました。アルカーザのご紹介簡単にしておくと、1954年創業の東京墨田区に拠点を置く紳士シャツメーカーのブランドですね。技術力の高い国内工場との長年のパートナーシップにより、品質と価格のバランスに優れた国産シャツの継続供給を実現と書いてあります。はい、アルカーザ。アルカーザ知ってる人いますかね？いや、僕も知ったのがちょっと前で、上野の街中歩いてたら、うお、使えそうなシャツ売ってんなと思って、どこのブランドなんだろうと思ったら、アルカーザでした。いや、アルカーザ意外といいですね。はい、写真だとこんな感じですけれども、写真だと、ちょっとさっきのブランドよりチープなんじゃないかなって思うんですけど、これ、現物見たら結構イケてるっすね、アルカーザ。全然使えるっすね。はい。
ボタンがちょっと黒色なのが気になるんですけれども、ボタン白だったらよかったんですが、まあ一旦置いときましょう、そこは。うん、アルカータ意外といいですね。この2つの柄特に気になりました。左は普通に使えそうだし、右はなんかバーバリーっぽいですね。で、値段が5000円ちょっとなんですよ。安いっていう。いや、この安さはかなり魅力的ですし、全然着ちゃえば多分わかんないですね。はい。わかんないし、普通にかっこいいっていう。はい。まあ、そんな感じで今回気になるシャツ5ブランドをご紹介させていただきました。ただいろいろご紹介したんですけど、個人的に一番ピックしたいのはカムコですね。やっぱこれがなんだろう、値段、クオリティ、色、どれをとってもめちゃくちゃかっこいいなって自分的に思います。あと実際見たんですけど、すごい質がいいんですね。生地も厚いし、個人的に買うならカムコ一択かなって感じがします。ただ結構売り切れも多いんで、いいのを見つけたらもうすぐ買っちゃうっていうのはいいんじゃないかなと。まあ、もっと予算のある方だったらシュプリームとかシャツ買っていきたいですけど、まあ、なかなかそうもいかないと思うんで、今回このような動画を出させていただきました。はい、ということで今回の動画は以上でございます。ありがとうございました。で、恒例の最後に一言なんですけれども、このラムネ餅がめちゃくちゃ激うまだなと思いました。これスーパーに行ってて買ったんですけど、めちゃくちゃうまくて、ラムネ餅これ見つけたらまとめ買い必須でございます。以上です。ありがとうございました。